いや、汚してるな。こんにちは、フライボです。ちょっと掃除をしたいと思うんですが、掃除機。チャールズが寝てるんですよね。チャールズ、掃除機かけるよ。大丈夫？大丈夫？チャールズ、やっぱり怖いですか？ごめんなさい。でもお前が汚したんだぞ。あららら、入っちゃった。